僕一番最初に本当に嫌な仕事だったけど、監督になった時にいきなりその編成の人が来て、もう名簿ボン出されて、あのいらない選手罰してくださいって言うんです。それはきついな。それは僕は向こうが用意してきて、リストアップが来て、で監督がどうしても使いたいっていうなら来年も考えますけど、うちあのフロントとしてはこういうしてますって言って、この選手はまだ僕が使いたいんですけどとかはできます。広島はどうだ。そんな一緒ですね、はい、どうしますかっていう感じで、僕はもう球団、もう球団にお任せしますと。エルドレッドだけですね、あの残してくださいって言ったのは。ああ、なるほどなるほど、よかったですもんね。もう新しい選手、外国人獲得しようと思うけどって言った。もうこれ真面目だったから、めちゃくちゃ真面目で、あの人気者だったし、一生懸命外野ファーストもやるし外野もやるんで、彼だけもう1年だけ残してあげてもらえますかって言ったら、あ、分かったよっていう、これは運が良かったね俺も、打ちましたもんね。